にちは。こんにちは。今回は重大発表があります。はい、すでにタイトルとサムネを見て、はい、もらったらちょっとわかると思うんですが、おそらくこの動画を見た後、僕たちが何も説明しなかったら、とてつもない憶測が飛び交うことであろうと絶対なる。あれがこうでこれがこうでっていうか最近さ、なんかグループ抜けるとか解散とかいっぱい話あるけどさ、大概荒れてるもんね、そういうことだったら。そのタイミングでのこれなんで、まあ違いますよっていうことを先にお伝えしておきます。まあでも辞めるからには辞める、なんで辞めるのかっていう説明はしたいなっていうね。まあ僕たちのこの動画の内容だけを信じてください。まあ出るのはまあしょうがないけど、その出した人にこうそれを信じたりとか、その人攻撃したりとか、また聞きしてね。そうそれは多分どう転んでもいい方向にはいかないと思うので、まあそうなんだとか、なんか感情あっても自分の中にこうしまっていただけると、いや、しまわないと思うぞ。でもまあそういう声を聞かないでほしいって分かってくれる人は、変なことはね、耳を傾けない方向でよろしくお願いします。脱退ですね。脱退です。脱退ですね。脱退です。まあちょっとふと一人でやりたいなとは思ってまして、まあもともとやってたしね、一人で。でまあそれの理由としてなんだろうな、やりたいことがあるっていうのがまあ第一の理由なんですけど、まあ仲が悪いとか、まあ100%言われるだろうね。どうのこうの100%言われるってこういうのを理由にしてやめるとかではもちろんないので、じゃなかったらこういう動画じゃないと思いますし。そうだね。だってその脱退の時にチキンラーメン切るかねって言われるリーダーがチキンラーメン切るかね仲悪いんだって言われるよ。いやいや、まあやりたいことが僕釣りだけじゃもちろんなくて、バイク好きだったりね、バイク車とか、あとさ違う俺らとさちょっと違うのがさ、残りと違う俺の中でよ、違ったら違うって言ってね、決定的に違うのはさ、俺ら基本こっち側田舎大好き人間で、ユキどっちかというとさきらびやかなタイプやん、都会で。どっちも好きっちゃ好きです。まあどっちも好きなの知ってるけど、そっちも好きじゃん。なんかさイベント、俺らYouTube ファンフェスタとかさ、もう正直さもう苦手なんだ。きらびやかな世界に飛び込んでさ「はい釣り岡だ」みたいな苦手なんだ。でもユキどっちかというとそっちタイプや。まあキャラ的にもイベントとかは好きですね。でなんかまあその前個人の前にやってたチャンネルもどっちかというとそっち路線だったじゃん、キラキラしてる感じの。そのグループの方ですね。そうでうちはどっちかというと、まあどう見られてるかは分かんないけど、うちの中では俺も多分メンバー全員思ってるけど、俺らの中では田舎でひっそりやりたいっていうタイプなんだ。だからなんかそこでタイプがなんか全然違うなとは思ったかな。まあ昨日一昨日3日4日前23時間喋ったもんね、その話。そうですね。その時にまあなんかそういう大筋そういうところが違うのかなとも思ったかな。だからユッキーがやりたい企画とか聞いてみてもさ、確かにうちはそれやれないなっていうのもあったりとかしたかなっていう。結構自分が面白いというものをこう発信したい欲がYouTube 始めた時からあるタイプの人間なんで、で、まあ、もちろんグループだからグループの色もあるし、やりたいけど釣り岡じゃやれないだろうなとかっていうのがやっぱ多いわけですよ。なんか基本うち田舎遊び、自然をって、その佐賀岡の方もどっちかというと自然をみたいなテーマだからね。でめっちゃ極端な話、フェラーリ買ってみたとかはそれが絶対しないじゃん。そうだね、超極端だしね。あと水曜日のダウンタウンでユキ疲れてたけどさ、飴を舐め合うみたいなあんなもん絶対にやらないからね。やりましたね。なんかユキ出てるんだよ、水曜日のダウンタウンにね。タイポンくんだっけ、タイポンと2人で一つの飴、そうだったんだ、飴玉を3人で舐め合うみたいなとかさ、そういうのね、うちはまずやらないっていうか、俺結構アホなこと好きなんですよ。バカだなみたいなのも好きだし、こう車バイク釣りとか、まあ熱帯魚とかそういうのも好きなんで、だから多分自由に釣り岡で好きなことやればいいじゃんっていう人もいるかもしれないけど、さすがにそういうのはうちやれる人がいなかったっていう色が違う部分も結構あって、入った当時とかこういいじゃないですかとかって言って、さすがにうちじゃみたいな時もありましたもんね。
多分うちでやったらめっちゃ荒れるっていうか、荒れるっていうかまあ荒れる。お前ら何やってんだみたいな感じで、そうそうだからしろみたいな感じですよ。だってさ、大食い企画とかさ、あとなんだっけ、聞きなんとか選手権とかやっても言われるもんだって。あ釣岡がなんか YouTuber っぽい企画してほしくないみたいな。うーんユッキーどっちかというとそっち系の企画を持ってきてくれるけどさ、またこれやったらまあ炎上までは全然いかないけど、釣岡はこういうことしてほしくなかったみたいなのいっぱい来るじゃん。俺は別にやっていいと思うんだけど、でもまた言われて低評価まみれになるし、でそういう時って大体ユッキーが叩かれたりとかあるやん。例えばユッキーが持ってきた企画でこれやりますとか言ってさ、全然釣岡らしさがなかったらさ、ユッキーがまたなんか釣岡変にしてるとかもうあるやん、正直。ありましたね、だからそういうのもあるから結局できないんだよね、ユッキーがやりたいことはそうなんですよねっていうのもあったり、そして、まあ俺も多分言われるんじゃないですか、この釣岡のこの知名度を使ってこうやるために初めからそうやってたのみたいな。そうなんだ。いや、ちゃうでも絶対多分そう言われるかなって今思いました。どうなんだろう。確かに釣岡も120万人まあって言ってますもんね。で僕の今でもユッキー入った時何人ぐらいだった？80あ、じゃあ結構いたのかぐらいですね。うん出会ったのは2万人ぐらい。まあ出会ったのはね、 2万そこから人ぐらい3年ぐらいそうですね普通に別のチャンネルとしてやってたからね。そうですね。俺の方が登録者多かったぐらいですからね、グループの方に。あ、グループの方にいたら、は確かにユッキーの方が多かった。だって10万人とのコラボやってるそうなんか言ってたすげえもん。 10万人の YouTuber とか俺ら2万人ぐらいしかいないのにって言ってたな。月日が流れるのは早いですね。で結局どうすんの？佐賀は出ていくやろ、もちろん。まあ、せっかく九州にいるし、九州の、お知り合い YouTube の、もういるので、なんかそことかもまあちょっと九州でできることをして、まあちょっとしたらちょっとまた東京の方戻ろうかな。家の契約もあるしね。家の契約もありますね。家の契約切れるまでね。そうですね、いろいろあるので、まあちょっと生き物もいるし、すぐには多分動かないというか、その移動できないんで、まあ九州でできることをして、まあある程度目処が立ったら関東の方に。関東、はい、秋田は秋田は関東にいるとすごい楽なんですよ、やっぱよく考えると、どこに行くにしても交通の便が、行動範囲が広いね。俺九州いたらめっちゃ楽なんだけどな。俺東京が多分一番、まあ交通の便はいいだろうね。そうですね、だって地元に、まあ飛行機で考えたら1時間以内55分で着くし、どこに？秋田に着くし、福岡で2時間で着くし、みたいな。そうか、こっから秋田行こうと思ったら1回乗り継ぎして最低5時間ぐらいかかるんですよ。そうか、長いと7時間かかるとか言ってたもんね。そうですね。なんでまあいろんなとこ行きたいですね。旅まで行かないですけど、じゃあ大間のクロマグロ釣りたいから青森行こうか、青森行くとかね。GT 釣りたいから沖縄行こうか。結局個人チャンネルをこれからやって釣りとか釣りもするし、車バイクもするし、例えばその自分の面白いなと思ったことを、まあ好きなだけやると。好きなだけ、多分大食いとかいうのももしかしたら全然やるかもしれないし、ですね。で1個、多分視聴者さんがちょっと突っかかってる部分があるとしたらですよ、僕がいつだったっけかな、年始か年末か忘れましたけど、ツイッターでツイートした内容で、今年がすごい自分にとってプライベートで最悪な年だったっていうのを書いたんですよ。あった。で俺の中でプライベートでって書いてるので、視聴者さんの知らないところ、見ることがないところで最悪だったっていう意味だったんですけど、視聴者さんからしたら釣り岡含めプライベートっていう多分認識だったんですよね。いやでもそりゃそう思うやろ。だって一緒にいるやん、プライベートって動画以外でも。まあ僕の中ではその地元にちょっと帰らなきゃいけなかった 2,3 ヶ月の時期があるじゃん。1回2ヶ月ぐらい休んだもんね。その時に起こった出来事が、まあ僕の人生の中最悪の出来事がありまして、でそれの収束っていうか、その事態が落ち着くまでにほぼ丸1年かかっちゃって、でそれでちょっと僕の中でいろいろ心境的にもメンタル的にも良くない時期がありまして、それのことをツイッターで書いたわけでありまして。でもね、俺に苦情のメールとかいっぱい来たからね。ユッキーをいじめてるんだってめっちゃメール来たからね。申し訳ない、そういうことではないので、視聴者の皆さん誤解なさらぬよ
お願いします。まあユッキーが個人でやっても、はい、まあ一時は佐賀にいるんやろ。そうですね。っていうか違う、4月いっぱいだね。4月いっぱいで辞める。あ、そうですそうです。そもそも4月いっぱいで辞めて5月1日から個人チャンネルでやりだして、まあちょっと分かんないです。すぐ始めるか準備段階とかもあるし、ちょっと休憩しようかなとも思ってます。じゃあ釣り岡を辞めるのが4月いっぱいそうですかね。で辞めて、はい、そうです。でなんだ何言おうとしたっけ。あ、そうだから釣り岡の動画には5月中盤まで出てるってことだ。そうですね。だって取った分があるから。そうですね。ストック注文がありました、ね、5月1日はい終わりましたってなっても動画がアップされるのがここまで来る。そうだから多分5月中盤ぐらいまではユッキーは出てると思うでさ、そうそれでさ、その出なくなったタイミングでやめますっていきなり言ったらさ、またこれ憶測が飛び交うの、今までいろんな YouTuber 見て思ったから、ちょっともう決まった時点で、まあ決まったのは4月1日に3月31かな、まあ4月入る前に話し合いしてやめるって決めたけど、ですぐ動画撮ってすぐ出そうっていう話になってね、はい、まあそしたら東京行ったんだけどねで俺は沖縄とかあって、結局すぐは出せなくなったけど、まあまあだからそんな揉めてどうのって疑われないためにも先に疑われる、まあ間違いなく疑われるからね、っていうのがあるから、まあ先に出してこれ4月何日かに多分上がるんだけど、で雪が出るのはまだあと1ヶ月後ぐらいまで雪は登場する。はい、でそのリアルタイムで言うと4月いっぱいでいなくなってるっていうことだね。でそうだから別にその後佐賀にいるならね、コラボみたいな感じ、コラボっていうか暇なら釣り行こうよっていう感じで出るかもしれないし、はい、ぜひいやめとこうかなちょっと登録者分けてって違うかじゃあまあでも多分いてさ、人数足りねえとかなったら雪もおいでよとかあるだろうからなんかあれやめたんだっけみたいになる期間もちょっとあるかもね。で最終的にまた1ヶ月ぐらいいたりしてね、で結局戻ってくればいいじゃんなりそうなら分かんないです。1年後ぐらいにさ、俺まだ雪帰んないのだって釣り岡入った時もさ1ヶ月ぐらいうちにいて帰って2ヶ月後にまた来て1ヶ月ぐらいうちにいてっていうあったよね。確かありましたね。最後の方そうでしたね。ユッキーまだ帰らんともう1ヶ月なるよみたいな感じで1ヶ月ぐらいうちに居候してたもんね。そうですね、楽しかったね。もういいんじゃないずっといればって言って結局1ヶ月ぐらいいたけど、それが2年後とかにあるかもね。2年後、ユッキーまだおると帰んないでいいのみたいな。まあそうなったらそうなったで面白そうだしね、別に拒もうとも思ってないし、まあ戻ってくるっていうなら全然戻ってきてまたみんなでってやれたらいいしね。一人つらいとかもう1ヶ月後ぐらいに言うとやるもうヨレさん一人きついっすね6月からいいっすか1ヶ月で1ヶ月でもダメになっちゃう。でも決意は固そうだから、まあ、そういうことにはならなそうだけど、まあでもやめるって決めたからにはもう一人でやれるぐらい頑張った方がいいと思うよ。はい、そんなもんですか。お別れの言葉、視聴者さんにお別れの言葉、まあお別れって言っても個人チャンネルでやるからね。そうですね、今までまあ僕のチャンネルが知ってる人は知ってると思うんですけど、あるのでそれを再開。何人ぐらいいたっけ登録者。6万7万ぐらいいたっけ。6万人ぐらいじゃないですか。すごい。忘れましたけど。すごいじゃん。釣り YouTuber2 番手ぐらいにつけるこれから無理その釣りだけじゃないんでね。まあそうかそうか、まあ1年半ですかね。いや短い。そんくらいだったっけ。なんだかんだ釣り岡に出始めてからはちょっっと違います。そうだよね。正式に入ってからは1年半になりますかね。出始めてからで言ったら3年ぐらい経つんじゃない。2年いやでも一番最初の琵琶湖考えたら3年ぐらいになるんじゃない。5月多分そうだ。3年か。多分丸3年で。3年だ。初めて出てから3年。まあっていうかだからもう出なくなるわけじゃないからなんかちょっと変だよね。そう多分なんだかんだ来たり、俺らが琵琶湖行ったら雪も来なよとか絶対そのうちあるから、なんかこのままスーッと全く出なくなるってわけでもないから、なんかね、なんかちょっと脱退っていうのも変な感じかな、個人的には。まあそんなくらいの空気感でやりましょう。正式なメンバーとしてはそうだね、1年半大変お世話になりました。視聴者の皆様もまあ見ていただきありがとうございました。お、真面目にそういうこと言えるんだね。成長した。ちょっと
今後は、個人のチャンネルで活動していきますので、興味がある方は覗いてみてください。で釣り岡にももしかしたらちょこちょこ出る可能性もあります。ちゃんやばいやろもうさ、笑かしに来これるね笑わせちゃいけない動画撮ってんだからね。もう炎上炎上ついエガちゃんのお尻がそしてあんま聞いてなかったはいもしかしたらまた釣り岡の方の動画でちょこっと顔出すこともあるかもしれませんので、その時は温かい目で見ていただけると嬉しいです。はい。徳ちゃんはなんかちょっとついでに一言ついでに徳ちゃんからもユッキーにだってユッキーと徳ちゃん一緒に住んでるからね。まあこれからも両方を応援してください。そういう感じいいね。そういう感じ俺好きよ。何もご心配せずに。いや本当みんなで話したんだよね。絶対仲悪いって言われるなっていう話したからね。もうそれが気がかりだよね。まあ仲悪いと思われるなら思われていいっすね。まあ思われていいけど、はい。いや思われちゃ嫌だよ。まあ確かにでもその思われていいとは仲悪かったら言えないですからね。まあまあそうか。いや違うよ。嫌だよ。だって思われるだけならいいけど低評価まみれになって再生数減ったりするからね。思われたらそれは嫌じゃん。それはもうあれですよね。もうなんか例えばですけど、俺が釣り岡の悪口ボロクソ言ってみたいなパターンですね。そうだね。まあ多分釣り岡の視聴者さんはそうだね。分かってくれるね。分かってくれるとは思います。なんか言うぞ。いただくこと言うぞ。ユッキーが抜けた瞬間グッとのブワー行くかもしれんわ。なんかもうそれ面かけんとグッドとバットトントンにしといてみんなもう。いやいやトントンってまあなるべくやったらそのバットはない方がね。手がいいもうずっと平常が一番いいんだけどね。なんかまあグッドのバーってでもなんか最近 YouTube こういうの多いからさなんかね。ああなるほど。結構もともと結構前からやってた人がね方向自分のやりたいことこうやっててっていうパターンが。ただ大体なんかやっぱ不仲説。炎上はしないけど不仲説がまあ仕方ないことなんだけどね。だからその人間の闇を見つけようとしちゃいますよねみんな。まあだからちょいちょいまたうちに出てくれたらいいんだよ。ね。ここからパタッと出なくなったら怪しいってなるけどちょいちょい何がおかしいの。抜け坂のブラーッ抜け坂大丈夫かそれ。やば。あいつが一番の不仲かもしれない。ブラーッいやまあいろいろ言ったけどちょっと長くなったけど、まあ円満解決というかやりたいことをね、野望をギラギラしてる男なんでもう俺ら年でギラギラもなくなっちゃったのが悪いのかなとも思いつつまあ突き進んでください。じゃあそういうことでこれからもユッキーじゃないユキユキを応援してください。いつでもいいですよ。ということで、はい以上重大報告でした。はいありがとうございました。ありがとうございました。